僕、大体エコノミーですよ。最近もうアップグレードされないので。昔、ANA って、パリ便が成田空港便と羽田空港便があったんで、運がいいとアップグレード勝手にされてビジネスクラスに行ったんですけど、成田空港からパリに行く便っていうのがなくなっちゃったので、アップグレードされてビジネスクラスということは一切ないです。でもエコノミーで別に困んない。マイレージで普通にエコノミーの買って乗ったりします。ヨーロッパ行くの怖くないの？なんで怖いの？今年のボジョレ飲みました。普通。なんだろうね。ボジョレってうまいわけでもないし、まずいわけでもないし。毎年普通。エコノミーって、なんだろうな。エコノミーシートってあるじゃないですか。椅子に座ってこう前に映画が見れて。で、あれが狭い人って何なの？デブなの？だってほら、椅子座るだけじゃん？だから別にさ、椅子がさ、1.5 倍になってもさ、別に椅子座ってんの変わんないじゃん。だからなんか、あんま気にならないんですけどね。よく足が長い。だから今日足僕上げてるんですよ。こういう感じで。で、足をこう前の席にこう引っ掛けたりして、たまに文句言われたりっていう、そういう感じで。だってビジネスクラスって、10万円の席を30万とかになるわけじゃないですか。だから、差額20万とかなわけですよ。で、そうすると、10時間乗るとして、時給2万円ですよ。で、じゃあ、そのうち6時間寝るとするじゃないですか。で、6時間寝ると、6時間寝るだけで12万円もらえるんですよ。じゃあ、あなたの人生で今まで6時間寝て12万円もらったことがありますかって話なんですよ。10時間来れるとフラットのきつくない？何がきついのかわかんない。だから僕映画見てるの好きなんで、なんか映画見てるじゃないですか。で、食い物来るじゃないですか。なんか食い物来て、飲み物来て、で、なんかまた映画見てっていうので、で、なんか眠くなったら寝て、で、起きて映画見て、なんかまた食い物来て、みたいな、割とすごい幸せな生活を、で、たまになんか 3DS とかでゲームやりたいときゲームやればいいし、みたいな。だからなんか割と僕は理想な生活に近いといつも飛行機の中で思っていて、飛行機で長いからきついって思ったことあんまないかな。映画がないときはゲーム機とか本とかを持っていくので、ひたすらゲームやって本やって読んで、でたまに便所に行って 3DS 充電してみたいな。なんかあんま飛行機で困ったことないですね。一人遊び。一人遊び。映画が嫌いだときついかもしれないですね。ずわっと座ってるのがきつい。この人どうやって生活してるの？ずっと立ってんの？僕、だから椅子に座ってても結構いろいろ動くんですよ。横に足乗せたりとか、前に足乗せたりとか。僕 ADHD の毛があると思いますけど、どんなゲームするの？その時やってるゲームです。いつも違います。空飛ぶ漫画喫茶。そうそう。最近国際線って漫画も読めるんで、本当にね、空飛ぶ漫画喫茶なんですよ。おすすめです。落ち着くの苦手ですね。どんなゲームするの？最近はシビライゼーション6をちょっとやったけど、ちょっと微妙と思ってるみたいな。さ、別に椅子座ってんの変わんないじゃん。だからなんか、あんま気にならないんですけどね。よく足が長い。だから今日足僕上げてるんですよ。こういう感じで。で、足をこう前の席にこう引っ掛けたりして、たまに文句言われたりっていう、そういう感じで。だってビジネスクラスって、10万円の席を30万とかになるわけじゃないですか。だから、差額20万とかなわけですよ。で、そうすると、10時間乗るとして、時給2万円ですよ。見てっていうので、で、なんか眠くなったら寝て、で、起きて映画見て、なんかまた食い物来て、みたいな、割とすごい幸せな生活を、で、たまになんか 3DS とかでゲームやりたいときゲームやればいいし、みたいな。だか
だからなんか割と僕は理想な生活に近いといつも飛行機の中で思っていて、飛行機で長いからきついって思ったことあんまないかな。映画がないときはゲーム機とか本とかを持っていくので、ひたすらゲームやって本やって。ヨーロッパ行くの怖くないの？なんで怖いの？あ、今年のボジョレー飲みました。普通。なんだろうね。ボジョレーってうまいわけでもないし、まずいわけでもないし、毎年普通。エコノミーって、なんだろうな。エコノミーシートってあるじゃないですか。椅子に座ってこう前に映画が見れて。で、あれが狭い人って何なの？デブなの？だってほら、椅子座るだけじゃん。だから別にさ、椅子がさ 1.5 倍になっても。で、じゃあそのうち6時間寝るとするじゃないですか。で、6時間寝ると、6時間寝るだけで12万円もらえるんですよ。じゃああなたの人生で今まで6時間寝て12万円もらったことがありますかって話なんですよ。10時間これるとフラットのきつくない？何がきついのかわかんない。だから僕映画見てるの好きなんで、なんか映画見てるじゃないですか。で、食い物来るじゃないですか。なんか食い物来て、飲み物来て、で、なんかまた映画、僕大体エコノミーですよ。最近もうアップグレードされないので。昔、ANA って、パリ便が成田空港便と羽田空港便があったんで、運がいいとアップグレード勝手にされてビジネスクラスに行ったんですけど、成田空港からパリに行く便っていうのがなくなっちゃったので、アップグレードされてビジネスクラスということは一切ないです。でもエコノミーで別に困んない。マイレージで普通にエコノミーのに買って乗ったりします。